ここに今いたのさ、頭とかボイラーの系と頭が合えば4、5、6いいよね。あ、ブルーサンダーだ。見て、ブルーサンダーだ。あれ会社が見てるって要注意。あれそのままずっとで43、44書いて、そうすれば動く。どこでそうに。そうすれば動く。あとこれ5分時間でやってください。あ、じゃあ終わったんだ、すみません。すみません。司会され込んでいるすごい自信満々でちょっと申し訳ないんですけど、文字がね、彩り高い。
で、そんなまあ、どっかの北陸新幹線とかなんちゃら本屋公園とかあるんで、そんな感じですけど、それは1点だけ一回行きやがりしてるんですね。新幹線そんな、体制もありますので、路面電車のブースがあるんですけど、市内の路面電車上とはちょっと割れますので、ここから長岡に行くと、長岡駅の手前で車庫がいっぱいあるところなので、そんなところをイメージした南長岡駅風っていうようなものがあります。あとは期間がいっぱいいられてる。なんか、作品展示会みたいな感じなんか、その意味で普通に遊べるものがあったりです。で、逆にその運転対応